大キットダイ、大キットダイって書いてある。それよりも風呂に入ってないその期間が僕は信じられないんですけど。風呂に入りたいだから。警察官としていいんですか。出ちゃった3日間ぐらい風呂に入ってないですよね。出ちゃった信じられないですけど。お風呂入りたい。すごいですね。それも平気なんですか、その風呂に入らない。お風呂入りたい。外風に来たら風呂に入らないっていう。お風呂入りたい。なんで外風に来たら風呂に入らないんですか。風呂入りたい。普通に勝ちたい。普通に勝ちたい。やだよね。やだ。負けんのがやだ。え、いやだから。じゃあ次はですね。はい。向こう側でやりますので、向こう側にちょっと移動してもらって。出ないんだな。これきついな。石が出ないな。では3回戦です。ベースボール一球勝負対決。イエーイ。気がボスも結構気がなくなりました。気がなくっていうかもうやけくそですよ。じゃあやってもらおう、どんどん。はい、今回はですね、ベースボールで、バッターになってもらって、で僕がピッチャーで一球投げますんで、それを打ってもらって、ヒットになった人からだったら OK、うん、アウトになったらダメ、うん、ダメ。じゃあどんどんやっていこう。はい、はい、順番どうする。じゃあ奥間からはい入ってみよう。練習してたの汚ねえよ。じゃあ行こう。ない今日、ね、ピッチャーもいない。普通1球だけですかね。1球ね。普通に投げますか、ね、1球。はい1球。おお、おっと、これ2人が打ったら終わりってことだよね。打てばそう。あんなあんだ、あんなチップみたいなあんだ、ね、はい次、はい次、うわお投げた。あーおお、じゃあこれ打ったら抜け、打ったら抜けね。いきますよ、はい。おお、これもダメなんじゃない。ダメだ。はい次、はいはい、アウトマーから、ぐるぐる回ろうか。からいった、ダメじゃん。ダメだ。はい、はい、はい次、はい、おおすぐいったね。おーしよしよし。おー、さあさあ、これで打てばオズマ消え。キムが打てば。あ、ダメ。はい、じゃあもう一回。はいはい、はい、一回。はい。しゃ。おお。おー、抜けた。おー、抜けた。つえーなー。オズマ。これでアウトになったら終わり。終わりだよね。いきますよ。はい。やるね。やるな。よしよし、はい、もう一回。今二塁なんじゃないですかこれ。関係ないから。関係ない。ヒット。食い下がるな。なんで今さっき出ねえんだよ。あ、抜けた。どう抜けた。おお。すげえな。つえつえ。やばくね。ちょっと
キムの、はい、ジャンルダルク、ジャンルダルクを、はい、早速、いただきました、いただきましょう、はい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 、じゃあ、では、エディ・キムのジャンルダルクをいただくことになりました、うん、はい、いただくっていうか、消すんだけど、これはどういう状態なの、今も、だから、まあ、ちょっと違うんですけど、行ってみたら、うん、そのラストダンジョンの、うん、深くまで入って、うん、ラスボス2歩ぐらい手前、途中ってのは重いね、重いね、なんかやりきった後じゃないのも、ないのは重い、うわ確かに、本当そうですよ、こっからクライマックスってとこで、なんで消されなきゃいけない、なんで消されなきゃいけないんですか、5ヶ月かかってるんですよ、ここまで来るのが、でもまあ、なんかね、さっきも言ってたけど、うん、だから、また一からできる楽しみがあるじゃん。ああ、そうね。またこんだけ何十時間も楽しめるっていう ね、もっと早くそこまでいけるかもしれない、ね。ポジティブな考え方で。ルパーさんやればいいじゃないですか。いやいや、俺はいいよ。じゃあどうすんの、はい、どうすんの。一回、セーブデータを消すってことだよね。最新の最新のやつを消す。その日、ひでボスラッシュの前まで戻ってもらう。戻るってことだよね。これは3月15日にやってたステージ35、ステージ35っていう時点でかなりもう来てる感じするね、来てる感じするね。でレベルが56、うん、プレイ時間が40時間を超えてますね、うん、プレイ時間だけ見るとそうでもないかなって、これだから1個の1面が1時間とかそういうやつでしょ、何回も何回も繰り返しリアルタイムがすごくかかってる、うん、かかる、シミュレーション系は特に ね、なるほどね、リセットも多くしただろうね、なんか見せるとすぐリセットするタイプなんで、うわ、お疲れ様、まあありがとうございます、あっ早い、まあでもそれももう一回できるっていうね、もう一回できるっていうことだから、うん、あの特にシミュレーションの場合もう一回同じ通りにやれば前より良くなる場合あるから、そうあるある、うん、あれいい相手に入っちゃったみたいなね、そういうのあるからね、だからまあ頑張っていただこうってことね、ありがとうございました、ありがとうございました、こっちの立場いいなこっちの立場になった瞬間に楽しくなるね、最後の対決はアイスクライマー対決、イエーイ、これはですねアイスクライマーを2人でプレイしてもらって頂上に先に着いた人が勝ち残り、はい、分かりやすい、分かりやすいね、はい、うん、頑張ってもらおう、はい、2人とも負けないみたい2人ともしかもモンスターハンターのであれでしょ、で、ね、なんか剣だろうね、うん、じゃあやってもらおう、じゃあ早速やりましょうか、はい、はい、ステージ3にしましょうか、はい、はい、じゃあ行ってみようかね、まあ良きところで行きますか、いいっすよ、来た、来た、親友の2人は戦うわけです、なぜ戦わなければならなかったのか、戦わなければいけないのか、世界中のデータも2人で協力して集めた、集めたのになんで争わない、はい始まった、青が青が赤がオズマ
これね、青が新作、これね、ゲームオーバーになったらもうこの時点で終わりっていう感じもする、ね、あ、邪魔とか邪魔とかもね、一応できるからね、あ、わかったわかった、あ、わかった、青新作くんが一人でした、おー、オズマが来た、あ、やばい、おー、あー、オズマ、オズマ、オズマ、青ちゃん、おおさん、もう一回、もう一回、もう一回、どうなの、ちょっとちょっと、危ねえ、危ねえ、死んだ、危ない危ない、死ぬよ、赤、赤、青、俊作くん焦ってんな、二人、あったよ、焦ってるよ、これ、そうか、あいつ埋めちゃうんだよね、あいつがね、方針じゃないですか。自分で企画しといて。じゃあ行ってみよう。早速行きましょう。はい。じゃあ、オズマくんのモンスターハンターポータブルセカンド、うん、データを見せてもらいましょうか。もう何にも口聞いてないもん、オズマさっきから一言も。きついなー、喋った喋ったね、喋った、普通に喋った。1ヶ月ぐらいで150時間とかだもんね、単純に考えてもね、1日5時間よ、そうだよね、ひどいよね。お、いっぱい持ってる、何を持ってるの、いっぱい持ってますね。いいやつは何だっけ、ルパン、ちょっとパッと見て、いいやつ、トミーはその持ってる今、リュートグレーンとかもいいし、修作くん、これは何がいい、リュートグレン、へぇ、今の上を装備してるよ、へぇ、レーダーで決めてるわけですよ、レーダーで、どういう感じ、さっき彼が言いたいのは、うん、やっぱグレン、あ、結構2人で頑張って作ったんで、うん、あ、2人でやってたんだね、仲良く、なんでそんな仲良し、仲良しのな、思い出の2人がね、やった、ああ、そうですね、おお、これなんていうの、竜とグレン、おお、フェイラー、何ラオシャンロンだっけ、ラオシャンロンだからいつもよりしゃくれてきてるけど大丈夫どんどんしゃくれてきちゃってるけどじゃあこれでいいんじゃないですか、はい、じゃあこれでしましょうか、これを売ると、はい、はい、じゃあお願いします、はい、さようなら竜とグレン、はい、あー、うわー、はい、あっさり行くんだよね、行く時ね、行く時すごい ね、何の余韻も何も汚さないでね、そうなんだよ、売りますか、はいだけだからね、はいだけなんだよ、そうなんだよ、セーブだ、寝ようか、セーブだ、確実に寝とこうか、はい、うわー寝ちゃった寝たよ、そういうことか、そういうことだな、そういうことか、これな、疲れたな、いやなんだろうこれなんだろうな、このまあかなりこうね、本当にさ、なんかこう極北ですよね、うん、遊び方としては、ね、うん、遊び方の極北、本当に、はいはい、で今回ですね、一応オズマくんが負けたということで、うん、次回からは坊主の丸丸タイムに、やった、戻ることにした、あ、そうか、そういう意味だよね、ありがとう、そうかそうか、いやいやいや、ではまた坊主の丸丸タイムで、はい、もうこんなギスギスした感じじゃなくて、わけあいあいと、ほんわか、いやいや、もう、ま、なんとかパーティーみたいな、バカなゲームやるね、楽しいみたいな、うん、なんか入んないぞみたいな、そういうのばっかりね、そうしましょうね、はい、というわけでまた次回です、さよなら、さよなら。はい。
はい、どうしよう、どうしようっていうか、もう戻ってこねえからね、あれ。